タカのために YouTube で配信したろ。ダメだ、大きい音なんねん。お、ウサギが入ってきた。なんだこいつ、キモいアイコン違って。うぜえ。うるせえ、本当に。うぜえ。許さね俺みたいにね、回避するべきよ。もう、次は横からじゃん。当たらん。ブリッジ GG がいつも俺で働くのマジマズく。Good luck! Have fun! Fuck! Yeah! 当たる武器を使いましょう。俺も強迫性障害だからさ、キーボードの位置とかさ、マイクの位置気になるんだよね。うん。B。B。お、だいぶ入ってそうだな、それ。おいっぱい入ってきた。リローディング。はぁああ、確かに。うまい、あいつら。うん。普通に一人も殺せんかったの悲しかった。あ、失敗した。B っぽいな。B っぽいな、これ。あ、ショート。ショート。ああ、96カット、一人。どいて。仕入れたのにここから来ちゃったよ。あ、死んだあいつ。ずっと行こうと思ったから、勝ったんだよ。ナイス。ナイス。99カットだし、こいつ。誰も解除したの？もうちょっもう負けんならお前解除しとけ、バカ。なんだこれ。うざ。もう味方がうぜえ。気持ち悪いこいつ。100ピンってどこの国だよ、お前。なんでこのサーバーされてんだよ。誰も行かんのだって開けんな、むやみに。ブース。いや別にそれいいでしょ。
よくない。バイラス、バイラス。バレるじゃん。あー、ごめんね。あ、ごめん。じゃあね。こいつ、うまい。ナイス。タイムアウト取る。めんどくせえ。取りやがった。Fuck you. なんか買って。何今 A1S 流行ってんの？Thank you. Wait. Under pass. ハンドパス。 One more under. ナイス。あんなが死んだ今。うん。え？やっぱね、A1S ダメだよ。あ、それ。あ、ラスト。Get up, get up. ステアステア。こじるわ。オッケー。サンキュありがとう。B。あ、失敗した。マジか。うん。うっそ。そんなやばいんだけど相手。ー。ごめん。ちょっと待って。あー、これセブンイレブン。ベンチに一人とサイトかな。うわ。うん、グレネード見せたの辛いな今。彼マジや買ってくれんのこいつ優しすぎる。これまあ、時間でいいだろう。
アンダーパス警戒しといて。やった、アンダーパスやった、アンダーパスやった。Either the heck? まあいいや、俺はベンチでいいか。削ってるからワンチャン動画で死ぬ。俺 CT からじゃあ回るわ。フラッシュ投げる。ナイ側。ス。きっとあるから見ててくれ。ナイス。あ、よかったわ。CT のあれひどすぎる。頭狙う気ゼロ。俺自分で買うからいいよ。うん。ミッドスモーク。エミマ、エミマ。ミッドスモーク。ナイス。ビロンワン。ビロンハーフ。ナイスレアね。マジ。ビーツだ今。一人しかおらんかった。うん、一人だけだから。とりあえず B の。誰もいないよ。アンダー。アンダー。シンクロした。落とすわ。ありがとう。Oh, nice. ああ。へえ。もしかしたら B 来るかもしれん。金なかったら。ビールは。ナイス。久しぶりに飛ばしたわ。アンダーオール。あ、来た、B 来た。ごめん、眠った。あーナイス。ラストはあ、バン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 。降りたな。フラッシュ味方が食らった。で、バン抜けんのかなアウトで。足見えるし。あ、お前どうしたんか。足狙って多分足抜けるらしいよ。今、ちょうどそれを聞いてやってみたら。ちょうど。俺の稼いだ分のダメージ返せ。D か。People. あ、おった。あんなめっちゃいません、二人が。はい大丈夫です。あんだ。下見損ねた。まあ、ミッド
と、あそこまで進んでほしい。あ、戻ってきた。パラス。エメンはパラスワン。平面だ。パラはスか。ビロの。ちゃんとパラス。毎回ビロに負けるんだけど。しゃがんどるせいか。せがまんかったら普通に殺しとんな。負けと。ドロップし。負け負けあー、オッケー。大会見てるわかるけどさ、なんか、あれなんだよね。ちゃんとカバーしちゃってるんだよな、あいつら。なんかさ、一人殺したらさ、他のやつに殺さないみたいな。ちゃんと、綺麗にさ、そう、トレードがあるのに交さ、換ずっとやっとるかそうら、あれマジにとって面白いよ。ね。俺らさ、沼だからさ、2-0の交換とか綺麗にしていくから。でも交換するのにさ、必要なのだって T じゃないまず。CT はできんことない交換するの。おマジで。 In the heck? 入ってそう。入って、ないか。入ってない。エメあったらさっき、リーグだと思うけど。 B2. ナイス。俺は、エメ。アンダーエメはレゴン。ナイス。今日なんか反応速度速い俺。しっかり睡眠取ったからやろな。あー、てかそれあるな、普通に。まあ、あると思うわ。ずっと寝とったの昨日。うん。本当に3時とかから5時までだった。暇だな。この時間が一番暇。クソ眩しいや。もうセーブだろ。いいよ。何ギブバックアップって。どういう意味？わかんない。ちょっとわかんないですけど、もうちゃんとした言葉使ってほしい。うん。あ、来るってことしゃあねえな、やるわ。優しさ。そもそもバックってなんだよ。お前のもんじゃねえだろ。いや、お前のもんだったわ。あ、そうだ。あんだじゃ。コネクタかる、コネクタかる、コネクタ。じゃあパラス取ったろか、俺が。ナイス。あ。アンダーかな？ナイス。Connector one. あ、下がりゃ、ちょっと、あ、こいつ下がりゃ、コネクタワンでしょ。ビロン、ラスト。フラッシュないで早くねえか、あいつ。すごい。はい。うえ、マジでマジかよ。どこああ。あ、うわマジ今の。通り過ぎたやろ、今の。ね、うん通り過ぎて、あ、壁行ったと思ったら。苦手な判定だったな、今。ああ、まあ、103ピンだから。
あー、そうだね。すげえうんお前ら二人頭抜かれたの笑ったわ、今。な。今のマジで。いや、俺マジびっくりした。ビビった。でも設置してからすぐだよね、あれ。マジで見えんかった。綺麗にズームされて。なんだバン。バン了解。残り俺。あ、ボム来た。B。それ落ちてんのうん、落ちてる。なんで落ちてんの死んだから。なんだこれ。何あいつらエコじゃなくてあれやったのバカでしょ。よくわからんながら。どういうことマジで意味わかんないですけど。 2試合連続優しく来とる相手が。逆に投げ物投げる方が楽に殺せる。この時間帯簡単説ある。マジか。ごめんよ、マジで。A メインボム。コネクターいいんじゃねえの。 A メインはマジでいった。 Palace and Tetris. じゃあもうないな。晴らしてしまう。Palace. いや、詰めのめんどいや。何この試合。余裕すぎる。いいんですかこんな簡単にランク上げちゃって。ママたちはランク低いからな。そうなんだよね。そもそもそうなんだよね。なんで MG1 なんだろう。さらったんだよね。高弘さんに連れてかれてるレート。まだ人生頼もうだよ、もう。熱っ。パース2を見た。あ、つまってワンロー。やってくっそまぶしいや。ワンロー。ワンロー。熱そうやね。スモーク先はな。俺ここ負けるから嫌なんだよね、こっち側なのに。まあ金は余っとるし。でもいいっしょ。まあ、賢い判断。残り2ラウンドだしな。これやって、次、ラストか。そんな情報与えられてもな。はい。待って、飛行機でがっつり音が今聞こえん。家の飛行機。来た。あれなんかログが表示されん。ガチでうるさいんだけど飛行機。最近うるさすぎへんか？何がいる？ Drop me please。ありがとう。B 行こアンダーオール。アンダー。いつどこ見えんのそれ。おー。
ボムダああ、お前あれか。キーになっちゃったんだ。はもう全ウン。あ、出るんじゃなかった。く、ステアサンドイッチ。今バカやった。俺もう全く頭狙う気ねえ。バカ。もったいないことしかった。ねえ。最後に取れた気がするんだけどな、普通に。うんどこ投げよう。マーケット投げたる。ちょっと、投げれない。ワンロー。ああ、マジで。いや、投げ物がね、まあ B ラッシュもやれたな、今のは。残してればよかったな、スモーク。てか、もうあれ嫌だから毎回ちょっと止まりたいわ、あそこ。音立てずに行って。ジャングル。お、ガバ。あれ待って、ガバ。ラグくないやつ。後ろ。ああ。二人、ナイフキルされちゃった。腹立つわ。ハンドガンの時の、俺、ゴミすぎる。感度低く感じる。あげたのかな。じゃんまじゃじゃーあいちゃん投げ物やばい。もしかしたら CT やばいかもしれん。ナイスナイスナイスじゃない。コネクタ。マジコネクターだったのか。コネクタと窓。二人おる。三人か。でも一人死んだだっけ。あれ。いや、なんだかんだで7対10なんだよね。エイムで殺す。あいつは投げ物やばい。フラッシュ。CT 投げとくね。ステアが出るんからステアの方がいい。選択肢。おわ失敗した。CT はネットはコネクタ減らす。アンダーパラスかどっかにおるんだけど。ああー、これ非常にまずいパターンですね。うん。うん。毎回 CT で調子乗ってると負ける。もう右いる。これかける。
たまにめっちゃやつおるねんわ。ワード行くの。うん。それがたまになのがめんどくさいね。どっち行く？これ、ショート、あれか、ショート目卓か。ブーストしてくれるといいけどね。Middle one. ナイス。おー、助かる。尻まだ見えてないよ。いいか。まあ4013だし、ちょっと気楽に考えた方が。おっと。なんであいつ。うわっとって言った。あ、マジ。俺のこと信頼してくれて。なんで終わったっちょ、最後殺しきれんかったね。話まで分かった。うわーい。エコっぽいな。失礼します。俺ヘルメット被ってなかったか。ワンパンされたんだけど。マジっすか？アンダーとビーロン、かな？マジっすか？マジか。詰めてるかもしれない。ファクチャー。あ、見えにくい。分かった。来るのは分かってよな。くそ。猫負けしたー。最初の何 OK の最初の2です。サンキュー。コネクタしか見てない。ジャングルできた、ジャングル。よし。ラッシュ。あ、ミスった。よし。サイ忍者。A サイト。死んだ。死んだ、A サイト死んだ。ラスト1。ショート。ショー Oh ト。 my. 失礼。あ、 Ladder. 体。 Picture, picture. ちょっと俺、ローだから、うん解除まで待っていいよ。うわ、ごめん。ナイス。見えた見えた。アップわかる？よかったー。1秒ってそんな欲しくないだろ。そんなにな。さすがに。あ。ないか。またミスってら。
うわ、乗ってるあいつからラグくねなんか。一人ラグやったら多分そいつかなわかんないよ。あ、ロングオール。ショート、ミッド、一人、二人。最悪だな、これ。 This. なんでも持って。俺たち爪に弱すぎる。やるんだ。ミスるし、俺。一回ミスった。後ろか。わからんかったな、今のショート。ヘッドホンにしちゃう。いやー、でも、前のラッシュートだと思って。あれでしょ。ハイミカールで迷ったんでしょ。そうそう。ああ、ビラッシュだ。神が言っとるビラッシュって。ありがって。ガスに、詰めすぎやな。爪に弱い俺たち。あ、やべえ。待ってばよ、そうね。うん。マーケット。マーケットも入ってサイトの裏。ショート。そこ。あ、かかる。ナイス、うまい。うおー、いいね。あし。アウブ持ちすぎでしょ、相手。3人持っとったな。じゃあ普通に順当に全員でビラッシュしたらさ、いいだよね。さっきから謎の爪の甘さが。死ねな。これ買わないのこれ。買うんじゃないか、ここ。みんながかかってる。どうせ詰めてくるから。今別にクリアのミスじゃないだろ。嘘だろ。ああ俺も負けんの？ちょっとマジで。はい。単純に沼すぎた、今の。あいつタイミング。あ、待って。あそこら辺マジ見づらいポイント。てかね、誰あそこあんな負けるわけ。よくわかんない、マジで。ちょっと、気が狂う。いや、見ればわかるよ。タイなるわ。もう、お前、くらい。普通に A 攻めた。なのにさ、はい、ありがとうございます。俺のこと信頼されてる。もう、俺たち全員爪待ちに弱すぎる。これは。CT。出れんくなった、今ので。あ、ちょっと聞こえんないけど、今の。抜きじゃないのか、今。マジか。もう適当になるぞ、俺たちみんなこっから。死ね。格付けが済んだから、もう A 攻めても負けるっていう。うん。ちょっとね、30秒これ喋ってから言った方がいいよ、絶対。俺ちょっと30秒これ AFK するわ。わかるこれ。そこどうせ死ぬからね。ミス。おー、勝ってる。よし、行くぞ。
おい、お前。じゃあ、詰めてくるから、とりあえず詰めさえちゃんと対応できれば、勝てるのに負ける。Connector one, Pizza one. ナイス。ナイス。 Connector one. コネクタ嘘つくな。ーノーコネクター。ジャングル、CT。お前はもう帰ってこんで、片道切符。素直に街を殺せれば、勝ちます。待てばいい。何コネクター、待って負けるんだよ。待って負けてるからダメなんだって。あ、買っちゃった、間違えて変な武器。なんで買ったん、こんな。もう、嫌なんだけど。詰めてくるだけやん。何も言わずに急にフラッシュ投げんで。やばい。コネクタおるかもしれない、マジで。やばい。ショート。今裏。危ねえ、出れんかった。出れたけど。2番裏マッチ珍しいな。アウプで。でもあれと、今アップか。ちなみに、あと俺一人です。ナイス。まあ、ごめん。俺が悪い。フラッシュ何できたか。お前はそんな顔できる立場なのか危ねえ、切れそうだった。切れたぞ、今。エイム負けしとんのほんま笑える。そんなん残り、いや。残る方の気持ちにもなれよマジで。どこてかなんであいつはそんな言ってんのステア、マジで。あいつ、サイトにもおる。何これ。じじい。どうしよう。普通に負けてる。ねえ。意味わかんねえ。なんか、相手の戦法が急に低ランク寄りになっとるせいか、めちゃくちゃひどいことになってる。別にボン持ってきゃいいんやん。意味わからん。ダメそう。来るわけないやん。時間見ろ。あー、バカ。何買おう。ビラしてますかいらっしゃいやー、こいつは来るかな。ゴビラッシュ、ゴビラッシュ。お前わざとさっきから。これ読み、これ読み。この会読み。わかるなるほどね行っちゃったもう行かーオない。ッケーオッケどこ設置どこ設置が正解これ。うわ。お前。止まるべきじゃなかったな。どこのアップかわかんない。なんであいつ振り向きでさ、横歩きでそんな当てれんのバカでしょ。ー。なんかさ、死ぬ時のモーションおかしくないならんどういうことなんか、俺の配信見るとわかんないけどさ、死ぬ時吹っ飛ぶんだよ。めちゃめちゃ。うん。めっちゃ弾け飛ぶんだよ。わしわかんない。謎ですね。とりあえず攻めがやっぱ弱すぎる、俺たち。交換する気ゼロだもん。きつすぎたな。なんか歌が、わけわからんとこで負けられるもん。突っ込んで死んで、
あんなかついた。てかさ、野良ってやると単純に VC11K を押すの嫌なんだけど。俺、マウスに入れとるよ、もめんどくさいし。う。こっち。辛い。高弘呼べ。あいつ大学ないぞ。本当にうん、本当に。よし。一旦あれするか。気分悪い。てか、頭狙う気ほんとないな。一応な、ちょっと、B らしい。俺は、なんとか、2回ワンタップヘッドショットしまった。なんかラグいな。なんか、上げとかずっと覗いとっても、マジで頭狙う気ゼロ。じゃあこれ身につけるわ、このラグを。正直身につかんことないこれじゃん。頭打ってるやん、ちゃんと。じゃあこれだってさ、意識しとるからね、ここで。正直ここで死んでもさ、なんともならんじゃん。ランクじゃないから。えああ、まさかんのか。俺もビビった。あれなんで笑んの。いや、別に。電気だよ。何やでね。うまっ。行きが本番でもうなんか意識するしかない。ああ、もうめちゃくちゃや。じゃあまずヘッドライン意識したら。この段差のところでヘッドライン意識するの難しくないか。まだそれ、出てくる場所。あ、やべ。そっちか。別にランクの時とかさ、ある程度。ストッピングできてないからさ、まっすぐ飛ばんねえできとっても。えもう、2ヘッドショット。俺このゲーム向いてない。無理。ヘッショ強制するの無理。別に強制はされてなくない？じゃあ、ぶつかえって感じだよね。使って演歌だったら。全然いいけど。いいでしょ。勝ちだ。飛ばな。あれ、まっすぐダメージ入ってない？入ってないか。入ってない。ちょっと右だった。いや、サイトあれかな、もっと小さくした方がいいかな。何が？あ、サイト？うん。俺のサイト欲しい。いらない。お前なんか、変な点あるもん。え、ドットも使え、まさきのどんな感じでサイト？あ、クロスや。動いたら広がる。あー、それがいい。リコイルコントロールじゃない。ストッピングするために、とりあえず。偉いわ。ああ、確かにストッピングのために欲しいね。変えてこよう。てかさ、色濃いんだよね、単純に。なんだっけ、スモーク投げるときにさ、消えるからさあー、ちょっとが。そうあんま薄くしたくないんだよね。太くしてあるし、濃くもしてあるから、板になるときに全く見え。危ねえ。俺もヤマト見習ってドット入れたる。え、ドット一緒や。いや、俺も見にくいっていう理由ドットにしたから。うわどうしような。ー。いや、M1S マジいらない。ガンなんだけど、このゲームの。あ、手汗かいたわ。乗るな。うまいことここの隙間が使えない。あ、やばい。弾がない。
M4 って20発なの？え、違うよ。20発だった。あれ、さっきリロードしたのに20しかないのに。あー、それね、一発しかね、弾入んない場合があるんだよ。ちょっと時間だったらなるけど。なんかそう、それ、気ぃつけないかな。おなんとやこいつ。あれ、いきなり出た。リーグルで。多分激ロでしょう。激怒だった。あと一発。おーおしっこビュッ。よし、これで行こじゃあこれ、M4A マジでゴミ。で、ここね、本当に、あ、来た。貼ってよ。どんな風にやったギャズってよ。う。もうなんか、マサイキとヤマと混ぜた感じになってる。いや、俺まさか知らないもん。どうやってスクショだっけ？保存される場所どこだっけ？知らん。スクリーンショット。あ、スチームとかじゃなかったっけ忘れた。ドキュメントだっけ？チームだっけ？わからん。それすらもうわからんと思ってる。チームの、どれだ？普通に殺しちゃっていいよ。ピクチャー。俺のナイフピク、チャーのチーム欄にあるらしい。なんだっけな。SV だっけ？なかった。どこだ？ MP か。はい、俺のナイフあげる。くるくるできるよ。お、こいつ死んだ。消えた。落としたもんね、そうそう。なんかおかしいんだよね。フォルダが、フ俺ダメじゃんォルダおかしなとこにある。あ、出た。あ、そっか、あれか。待ってね。この二つにした。多分すぐ直すと思う。正行の案は。どれちょっと待ってね。案というか、ストッピングはのやつは、多分すぐ消すと思う。見づらい。あー、下でいいじゃん。てか、俺そんな薄くないよ。じゃあだって、これあれで動いたら開くようにしてあるよ。あー、俺のやつ見したるわ。どこに保存されたっけ？スクリーンショットどっちだ？なんかスクリーンショットとか3つあるんだけど俺。違う。あった。あれ俺スクリーンショットっていうフォルダが3つあるんだけど。うん。俺なんか設定してあるのにスクリーンショットの場所に入らんのだけど、スクリーンショットが。あれどうやって、どこなの？保存される場所。ドキュメント？うん。わからん、本当に。ロール？一回スクショしてもうゲームを落とすとしたらめっちゃおかしなとこに入っとるで諦めた。場所変えたいんですけど。正行の殺し方が楽しみやな。自分のナイフからように操るのやめてほしいわ。うん。小さくジャックじゃん。まあ普通に動ける？重くないサーバー。うん。あ、マジか。裏画面っていうのになんだろう。アウトの時サイトなくなるんだね。今更。ああ、そう。
これはまっすぐ行っとる。あ、一応まっすぐ。覗いてなくても。なんかさ、なんか、これ動いてさ、ストッピングかけるとさ、途中で減速してさ、ちょっとずつ閉まるんだけど。ああ、そうですね。なんでこれ何バグストッピングしきれてないでしょ、ここ。ま反対方向にキーをしたら一瞬で止まるじゃん。あ、そうん、でもそれ何回かやってると失敗する。まあ、それは失敗したんじゃないじゃあそのさっき言った減速が行われる。ああ、原則は、なんだよ。一番なんていうの一番最後にシュッてなる。当たったジャンプ打ちで。ロロロロ。知らねえ。 C のもの俺知らねちなみに死にません、このゲーム。死ぬよ思わず殺しちまったわ。じゃあ殺す。俺を練習すんな、お前は。おるだろう、的が。あー、なんだ、デザインのあれか。なんだあれって。デザインのリコイルというか、なんていうの。単発というか。うんち。ワンタップ。イラつく。こうだろ。イラつくこのゲーム。まあワンタップする気ゼロあいつ。一人目ワンタップしたが。じゃあ、あり。おが後ろ向いて復活したんですけど。よなんでそのまま後ろ俺。くわかんない。お、エッチじゃん。復活にジャンプするんじゃねえ。見られた。ジャンプヘッドしたの。この開くやつにすればあれだね、タップ打ちっていうか、あれがストッピングできてるかどうかわかる。あー。わお。おご。そこ見えんの？出たら、出た。なんで負けんだよ、しかも。俺後ろついて取ったらなんか急に殺されたもん。今当たったよ、俺の頭の中。俺のワンタップ見してやるよ。ワンタップ。
これが11交換。見せてやる、俺たちの11交換。はい、一時交換して。できてないから俺たちの練習すべき行動多分11交換。やれ。ああ、もたもた。ローだぞ、こいつ。ほんまか。あ、ほんだって。なーワンタップ。これ11交換なんだ、誰も飛んでない交換だと。できんかった。あ、また言わんだよ。俺が多分特攻した方がいい。もう、余裕っしょ。一発しか当たってなかったわ。いや、今その一発は有効な一発よ。でも君ヘッシュしてよ。違う、ヘッドがこそ有効。あいつを見てんの俺、あいつ動いた瞬間移動もしかして。あ、いないな。ズンババ、ズンババ。ちら反応遅いな、今の。危な。11交換は、そういうことです。 11交換はしっかり敵を引きつけるか一緒に行動しないとできんよ。引きつけ方が悪いと11交換できん。クロス組めね、クロスを組め。東方聞くな。ワンタップ、ワンタップ。ピンピンピン。ひどい、今の。23キロもしてます、あの人。はぁ。疲れた。俺やるあり。ロルベ。ロルベ。疲れるんだよね、俺も疲れるけあっちは本当に1試合が1試合でも。ど。まあ、サレンダーできるのがマジでない。あっちは1試合かける30をさせられる。ヤマトのそのサイトなんだよ、マジで。なんもないがや。あるって。マジで、なんか画質のせいで。黒い点やん。これ画質のせいで悪くなったけど、ほくろやん、本当は、ほくろ。本当は鼻くそでもつけてろよ。十字、本当は十字になってる。鼻くそつけたら一緒やん。やばい、配信。うん。あやや、あやや、あやや、あやや。確かに。お、名誉レベル4やった、俺。イエーイ。名誉レベル4です、僕。お前いくつだ、こやつ。お前いくつだ、こやつ。なんて名誉レベルだ。ついてないじゃんなんであ、見れないのこの人の名誉レベル。うん、俺、名誉レベル4。4のね、3つついとる。下の玉が。オリアナ。オリアナだ。よかったじオリアナ弱いよ。俺知っとる。ゃん。バフ来てよ。本当に強いわ。今日は何使う日だ問題です。仁王立ち。論文読まなあかんね。論文じゃない、卒論だ。
今日何の日俺。今日マジ何の日だ？待って、今日何の日？うん。今日は、俺、うんち出るっす。久しぶりすぎるからまだでもやったもん。久しぶりにミッド行くか。あれモルデカイザーってミッドのあれ何なの？あれじゃないの？別にいいでしょ、モルデ使っても。いいよ。あ、そうだ、ブリッジ消したんだ俺。モルデのルーン教えてよ。あれか、征服者か。征服ぐらいなら入れろよ。征服者これね、真ん中にそれ、強靭？地脈？ああ、もうわかんねえや。クッキーでよね。眠い。トロールゴール。ジンクスいかないと。ほんとや。せっかく教えてあげたのに。久しぶりにモルデやるな。最近モルデ変わった？まあ出ないんですけどね。ガギガギガギギガギギグファックファック。お、勝った。なんで？コウスケいいんじゃん。あの炎上した。うん。お、ランク3じゃん。ライバルズ。コウスケニュースになったけど、そこまで。ああ、らしいね。っていうの笑った。あれ見て。配信見て。死ねって言ったんでしょ別によくね。うん。しょうもなすぎる。始まった？まだ。始まったー。また変な宣言やってんな。ジャパニーズコリアンは。あれテロスタートですよ。いや、ブロンズとダイヤのカスタムマッチで。あれ面白かった。見た？まだ見てない。見てない。あれ面白かったよ。アホやってんな。てか、あんなんブロンズ恥ずかしくないのかな？かわいそう、ブロンズの人。
どういうこと公開処刑だもん、あんなの。あフラッシュ。あ、ごめん、行き方か。ワンチャンいいけど。何秒ミニオン今。1分半に、まあ、3日はもう、今いや。うん、普通に回復してくれなかったのに。俺は君たちのおかげでお金が稼げた。ガリオか。俺ね、グレーブスのノックバックのせいで9外れたんですけど。いや、久しぶりにロリやるな。ガリオ、早くないウェブクリア。うん、ガリア、早いよ。めちゃめちゃ早いけど、こいつ、ウェブクリア。あ、こいつのマナのキャラじゃねえやん。なんでクッキー持ってきたんだ。まあ、いっか。うまい。しまった。こいつ、経験値。早いやつ。あいつうまいんですけど。うん。まずいですね。あと、テレパってん俺、すぐ俺。うん。キンドレットがゴーレムラッシ
あ、取れんかった。マジか。マジで多分このガリアうまいんですけど。マジそんな火力です。すごいな、あれ。マジかよ。うわあ、で使えばよかった。もう勝てんがあるよ。グレイブスが、1キロ上げたのやん、マジで。あ、マジでうぜえ。勝手に突っ込んで死んでくす。あ、終わり。あ、もうやめたい。勝手に突っ込んで死んでさなんで俺にキンダルトのここについとんねん。死んだのにフックがまだあるっていう。これまずいけ。あ。ナイス。普通に殺せるやん、一人で。なんだろうね。ナイス。ナイス。ああ、残念。まあ、しゃあなし。ドラゴンマン取りたいな。完成してからのがいい、これ。どっちでもいいよ。あ、やべえ。やばいかも。やべ、ガル来た。ああナイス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 。クリセポ欲しいけど。ああ、仮面から積むか。あいつマップ見てないな。誰が？今死んだバカ。
やべ。ナイス。ナイス。さあ、ナイスナイス。ああ。俺うめえわ戻らん。ー。よし。よし。なんか暇だな。暇だから遊びに来たと思ったら帰ってった。俺。いや、じゃあこいつ殺してくんね。なんであいつ一人なのにあんな強気なんだろよってる。ミッド行ったわ。誰が？キンドレッド。ああ、戻ってきわ。た。クソダメージしてるな。あいつ育ちすぎだろ。誰決めると。うん。う。空立ったのお前らやで。どうしよう。まあ次ドラゴン。ボット売れるかな、これで。ナイス。え、待って。ドラゴン。もしかして、ステーションキル、ステーションのと殺したのこいつおい、なんで俺のキルじゃないんだ。死ねえな。いやー、ドラゴンじゃない。普通に取るがいいし。ナイス。ポッピー殺そうぜ。ウルドまだ使わんでね。思ったよ、俺と。今とかあんま意味ないわ。思ってない。あ、殺せる。ウルト使え、ウルト使う。あ、ないんだ。持ってない持ってない忘れとった。ご持ってめん。それは俺のミスだわ。あ、俺死んだ。あ。あいつがヒールだったら俺生きてた。って言い訳させて。キンドレットがもしもウルト使ったら、ウルト使えば、キンドレット外に出せるで。あ、そうなんだ。うん。死ぬ。あいつウルトあるよね。キンドレない。まあ、タウント必須になりそうだな。マジかよ。もう。
きつ。ああ。ジンクスがイグナイトです。ちなみに。うん。ドラゴン取りてえな、マウンテン。全然食らわねえな。いとった。ミッド押し込めって。あ、当たんのそれ。マジっすか。けど逆に今の捕まっとったら俺が死んどった。それ多分みんな寄ると思うよ。頑張って。まだ誰も寄ってないからあれだけど。寄ってた。今は多分あのまま選手連れて帰っとったら俺が死んどったらね、正直俺止めてよかったって思ってる。なるほど。自分では。迷うかな。誰か、どこにも敵見えん状態で使っちゃうと多分敵集まっちゃう。ね、無理か。ギブがいいっす。ジンクスやってないしな。はぁ。よし。集団の動きが悪いな。こいつ殺せる。あ、ちょっと。えはぁ、違う、またか。早く。ああ、取られる。ちょっとマジでやばいな。全然殺せねえ。最悪すぎる。まあ、タワー折れたでありっしょ。はぁ、ありえねえ。さっきから全部ウルト外されとるな。ちょっと、CS もやべえな。カイサさん。何が何がカイサさんって。おった。ああ。カイサ一回も死んでないんだよね、ボットで。ジェンクスが一人でずっとって勝手に死ねるのほんま困る。バード普通に破壊される。ヘラルドやってる。ああ、切だな。イグナイト使った。なんでクレーム訴求なんだ。意味がわからん。あっねこいつマジでうぜえ。このゲームキルし合うゲームだったっけ？そうだろ。これアイオニアでいいっしょ。まあでもどっちでもいいかな。マジレツの方がいい。行動妨害うざいなら、マーキュリーでいいけど。今回相手誰が触っとる？ソーサルでもいいけどね、火力出したいなら。ソーサルにしよう。
我慢できなくなってます。バサガにしいいでしょ。でも、そうされていくか。バサかバサガ。いっぱい投げたい。やべえお前何やってんのほんまに。なんで一人で行くの？あれ、無理か。しゃあない。でも大丈夫。こっち来れる。行く。助けてあげんとあれ死ぬで。生きて。行ってこい。よっしゃー、キル来た、やっと。来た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 バーごめん。いや、いらねえな。バロン行く来てくれん？それきつい、さすがに。まだ20、普通にいる人は。マジ。スマイト、ナイスー。おう、飛んで飛ばされちゃった。無理だ、あれ。もういいや。いや、やってねえよ。普通に帰ってさっさと行こうっていうか。ウルト使っちゃったよ。いや、まあ、死にたくねえからあげてもいいけどな。てか、金あんなら一旦帰ってほしいんだけど。それ俺に言っとる。金ある奴らに言ってる。お前だけじゃない。よかった。切れるとこあった。切れたナイフだね。ビサジでしょ。死ぬ。まあ、いいか、死ぬわ。何やってんのお前、バカ。俺ビサジでしょ。次。なんでもいいよ。だよね。あいつなんか一人で行って死んでんの。くだんな。せい。あげる。あげる。てかさっさとサイドレーン両方プッシュして降りたいんだけど。てか普通に素直にジンクス殺しに行け、あいつらもあいつらで。止めといたろ。なんか折れるしよ。ナース乗ると。ガリオが帰りそうだったから止めといた。確かに。なんかボット折れるもん。はぁでも使ったろ、アホ。何ガリオ死んでんの？
どうやってそうあれ。あのフックどうやってそう。俺もウルトラどうやっていい？俺もウルトラどうやる？やれば。あー。おーまあ、下がるわ。帰りた大丈夫な。ビヨーン。お俺が無前、理やり取ったった。俺だお前全部持ってけやん。やば俺やばいやつやもん。これ。いや、なんわ。おい。やっていいことと悪いこと。勘弁してくれ。言うて言うなあ。いつ、めちゃくちゃアーマーつってそんなに俺に殺され誰ポッピー。さっき台湾でもう死にかけたから、まだアーマーつる。おい、ガリオ、ずいぶん攻撃的じゃないよし。まあ、もうすぐめっちゃ頼めるしな。勝ちですよ。どうせジェンクスのところにみんな来るっしょ。あ。はい、逃げよ。一人いない。あれやりたい。もう一人死んだよ。俺ワンチャンキンドレって一人で殺せる。本当にじゃあ殺しよう。他の、なんかみんな俺のこと狙ってました。あー、ごめん。いや、今出したね。来る。お、これ、バードだった。やばい。まあ、ヨダずっとここにおるだけでもう、ミッドとトップが終わる。勝手に。俺頑張ってあのカイサ捕まえる。いい使ったな。ありがてえ。あ、終わった俺。関係お前最低だな。お前あいつ殺すためだけにウルト使ったな。あ、俺お前。気になったでしょでも、使うの殺せんかったやん。そうだね。いや、面白かった。今、キンドレッドがウルト使った瞬間死んでいくもん。そう、小松が、あ、使ったら殺せるよって言うから、使ってみたら本当に殺すわ。そのまま死んでいくの。てか、むしろなんなら殺したことに気づかなかった俺は。あれキャンセルされたって思った。あれキャンセルされたって思ってた。あ、やっぱ、俺うめえわ、モールデカイザー。お前ら、最初めっちゃ災難だったけどな。俺もキャンプされたから。やったーみんなからもらったー俺 A プラなんだよ、俺で。俺 B だよ、ちなみに。うん。ちょっと待って、ブリティッシュ時期どうするわ。クソ甘つんだよ、あいつ。なんだあれは。そろそろ橋本くんじゃないカーサスライズ。あいつ4個もあるって言っとったら多分まだ無理だと思う。関係なくね関係はあるだろ。4コマって何時までだっけもう。5時50分ぐらい。いや、4個目でしょ ?4 だから4時じゃないだって、しかもあいつ、あっち田舎だからクソ早いよ終わんの。確か、開始が早かったから、ちょっとずれてんだよ、俺らのと。田舎関係あった今。田舎だとずれるのか。
関係あるよ。田舎だから。うん。まだそのキャラクターの文句じゃん。じゃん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 。こいつさっきのレベルでもしかして。ジャングモク。じゃあサポート1個。トップか、ADC。どっちでもいいや、正直。どこでもいいわ。橋本。どこでもいいわ、やっぱ。でもサポートやりたいからサポートやろう。俺サポート行きたかった。俺のカリサのサポートしたいこいつもしかして。いいね、それ。いいよ。じゃあ俺もスイン出すわ。もしかしてこいつ俺のカリサのサポートしたい俺使ったことないけど、スイン一回も。まあ、いけるっしょ。ちなみにカリサめっちゃうまいよ、俺。壊れたものを打ち直す。それでいこう。久しぶりだな、レネカイて。はい、殺して。おりゃー使ったことないけど、まあ、いけるか。びっくりした。お前もファーストブラって。勝った。300コード入んねえかな。こいつのウルトなんなん ?12 秒間ずっとこれはやばない？じゃあ俺、もうウルト使ってお前吹っ飛ばしてお前殺してくるって構図にしよう。俺、あれな、大砲な俺が。お前が大砲だからよろしく。なんならお前が CS 食ってもいいレベル。俺は、射出するだけだから。大事。どうか、流行るかなこのタイプの軽さ。流行らん。射出するだけの軽さ。いい、長いな。いや、そんなあいつ流行ってんのグレーブス。いや、こいつだけだよ、多分。あれさ。結構ハードリッシュだったな。間に合うそれ。全然余裕よ。あごめん。まあ別にいいや、そんな話しんで。
お前はレートチャンプだ。あれこれカテゴリー来てたけど。とりあえず A キャンセルできんよ。あ、マジうん、そのチャンプ。ステップ絶対挟むせいで。はあ、なんですけど。それクソじゃない？そうだよ。おい、前に進むな、お前。あ、危ねえだろ。あ、もう、お前がやってくれ、勝手に。お前 CS 取ってろ。は結構遅いな。出るうん、の。遅い。A 下げだ、本当に遅い、そいつ。で、こいつ A 進むよね。うん。あじゃあ取っちゃった。やれ俺ギどこにフラッシュ入ってんの俺。バカだ、今の。俺は、完全にあいつに向かって行くつもりだったのに。これってさ、あそこの鹿も取れんのこれ。うん、取れるけどすぐ破壊される。ほんとだ。死んでたあ。回れねえんですけど俺。うん。それ抜くときしっかり CS 取らなね。抜くときにしっかり殺さな、まだ帰ってこん。あ、確か今戻ってこるんだっけもう。わかんないわ。はまあか。いや殺しちゃった。お前が死ぬな。お前死ぬな。惜しい。俺追いかけるからな。行ってこい。俺も帰っていいこれ。これ食って帰るわ。いいよ。グレーブスすまんな。はうん。はちょっとお前さ、押せないとこ投げんなよ楽しそうで何よりです。 !15C だぞ、今俺。なんも買えない。てか、お前あれソロキルかよ、波のやつ。そうだよ。なんかパンチしてたら死んでた。クソ笑える。もしかしたら。待って、お前のは金持ちやん。450、300でしょ俺300、300だもん。波取れる。取れんかった。あれ欲しいよ。フラッシュね。分かっとったけどな。やっぱ反応できねえな、いいよ。ナイスさ、うん。いいベイトだった。名前そんな死にそうなの。あ、死によさこ死なね。あう。借りやすくしといた。このマーク何？これ俺が通常攻撃軽く上がる。こうやって。しかやろ。
こよくねリコール。うん、それびっくりする。めっちゃキ打つやんって思うもん。トップ死んじゃおむぜう。辛そうで。トップめっちゃ来てそえ。ダーリーがマジで。もう死ぬ俺。う。狩られてそう、トップ側。こいつ、6レベルだったらお前吹っ飛ばせるよ。もう少しやな。うまいうまーいなんでダメージこんなくれてんの俺。ミニオンの前におったりと。いなかったよ。これしてないの？マノーがレベル6になるの早いんだ、なんだかんだ。どこ行ったミッド。来てるかも。やりたくねねいいよ。すげええ。完成。クソ強クソ強あいつはレベル6じゃなかったから絶対いけると思ったけど、あそこまで出ると思ってなかった俺。クソ強スウェインの完成。ただのバカ。俺キル取り掛かり。やべ。終わった。じゃあ僕先逃げるんで。いいよ。お前初期ついてからな。逃げるべきだよ。好き。いや、面白すぎるな、これ。両方とも持っていく。ロア積みてえけどな。何積むべきなんだろう。ロア素直に積むか。辛そう。いや、面白いな、今の。お、強い。強い。あ、俺、レートになっちゃったらしいね、俺。ウルトあと俺30秒。お前長そうだな。あと60秒。お、サイドステップね、うまいね。これが、This is side step. あクールダウンが、いいが、長い。長いっていうか、なんかあった、さっき。俺、お前がやると飛ばす限り使わんわ。飛ばすときに使うわ。もうあいつら、もう恐怖で前出れん。あの日があったからな。あ、終わった俺。ちょっと、回復させて。あぶねえ。でも賞金持ってかれちゃったな。お前、波に負けるってマジよし、いけ餌お金お金来た。これに来たんだよ、ここで。かわいい、つがい。違う、俺レートゲームジャンプだからまだいいんだよ。うん。これ言い訳な。なんかエコ言いますし。うわ、売るとこ。410と014。さっきのキルもお前のキルかよ。は
もう殴ってくれ、お前威力が上がらんのじゃ。うん。もうウルトあるよ。ちょっとワード置きに行く。いやーん。ありがてえ、それ。めっちゃナイス。めっちゃ助かる、今の。神ウトでしょ。殺すべ。650になったら速攻戻りたいんだよね。ECS 取って650。あ、いいよ。まずい別にいいよ。あと 650？ あ、いや、あとちょっと。よし、これで一旦俺帰る。オッケー。ロア完成させてくる。アスカの若ひどい。ひどい、このサポート。お、マセイキ行くって。ナミウルト使った。タイサーは、わかんない。見つけるだけこれ有能だろ、こいつ有能だろ今の言うで有能だろ今、神 W だろ。はい、5しな。もう死んでるから、もっと。あのボットの二人泣いてそうだな。やっぱこのチャンピオンゴミ。もうちょいプッシュだね。これプッシュしてから。よし、サンキュー。は？どういうこ狙いが来たから。と？もうロア積んでるしな。あ、殺せんじゃないこいつも。結構失敗してそダメージわからん。ああ、そこかう。短。お前それ相手の金になるだけ。ワンチャンエコーが降りてくるかもしれん。来たらウルト使ってやるぜ。まだ俺30秒。俺のウルトがある。は？もうこいつ殺す。いいや。やっぱやめた。いらなかったな、ウルト。うん、いらんかった今。むしろ邪魔したまである。今のって俺の入るか。アシスト。うん、入る。ノックアップがあるんで。まあ、アシスト入れるためにね。うん。抜かしてくれ。ごめん、シエスト。ちょっとごめん。やばいよ。電撃が。俺の AA キャンセルできないせいで、殴っとった今、ミニオン。何いつも。
今、見ました。俺ガチャオリでしょ、今の。このトップのタワー守りマン。そのせいでミッドで壊れてしまう模様。なんじゃい。俺はこのタワーを守りたいんじゃ。いや、ひどい今の。もうガチャオリでしょ、今の。もう、煽る権利あるよ、俺、今のは。先般にも程がある。フラッシュ使ってダブルキルができない。なんならいらんかったしね。やっとるドラゴンやってないのよ。なんなら絶対あのトップおらせんから。もう終わった。行くぜ味方のタワーが破壊されました。なあ、目が痛くなる人。これ抜いたらどんぐらいダメージ入るとかなかなかわかんないね、これ。うん。いけ俺ウルトないよ。あ、ごめん。無理やり射出した。あ、終わっちゃったよお前手法がちゃんとしないとさ、死ぬでしょ、弾が。じゃあ、回数が強いよ。なんでか知ってる。6キルしてから。いつの間に吹っ切りした。わからん。なんでだろう。しました。シャットダウン。カタナさん。うんまあ、絶対勝てないけど。うん、勝てない。破壊されました。あかん、俺が残り1%のタワーを守っとるが言う。戦に参加しないで。バカ。あれあー、いいか。お、来るね。どっちから来るかな。俺も行く、俺も行く。多分、上行ったな。どこ行ったのじゃ。どういうこれ、壊せなさそう。あ、壊せ。あ、マジか。うわ、回数がおる。あれ無理やり壊す。味方がタワーをなんか、海が来ました。あ、きついきつい。おほ、ナイス。今俺もしかしてフラッシュした
死んだらスタックたまんないんだ。今俺フラッシュしたの？フラッシュしたっぽいね。なんかしたんだね、俺今。今さ、ヒーローだとしたらさ、フラッシュのこと教えてさ、前フラッシュした今、あの状況で。終わりだ人数差がさすがにありすぎ。なるべきじゃなかっもう最初だけ、もうそっから切る伸びてない俺たち。うん。何にかかるうん、適当にやってるから。あ、そっか。た。まあ俺が集団戦参加し、マジであいつ受ける気ゼロじゃん。ここワード。ドラゴンがインファーナル。取りたいな。ワード置かれてるここ。あいつはかなりひよ。裏から波と、あれがや。るなら先行してやり。嘘でしょお前。そんなわかりやすいある？ダメですか？うん。てか、あれ敵でも見えんのかもっとバルトル、あれって。うん。砂時計がない。解散そうだっとったのがそう。うん。最初ボロボロだったけど、だんだんなんかキル増えてった。解散勝ちが良かったから、喧嘩。グレイブスさんはさ、味方がタワーを破壊しました。すごいこと言う。すごいこと言います。マジでいや、無理だろ。本当になんで言ったのグレイブスは。バカだ。強く。わ、すげえどっちでもいいよ。みんなやっさる。うん。ああ、死ぬんじゃない。これウェーブクレイが楽しいな。味方のタワーが破壊されました。ああ、病気。薬中になってる。ハリケーンっていいね。楽しいよ。帰るべ。連れ回す本当は言って回収しようかなと思ったけど。面白い。スウェインほんとゴミジャンプ。音が大きかった。もうね、
タが起きたから自由だね、これは。重要だね。電話しよう、あいつに。いやー、ちょっと。これはダメだわ、これは。うん。30回きつない？残り7週間って。あと14回だな、俺は。みんなあと何回？俺あと21回。あと16回だわ、俺。まあ、タが帰ってくるんで、重要だ高来る？な。来るんじゃない？起きたから。どうせ来ねえよ。タカな。キモすぎんそれは。ほら。呼んだ。ちょっと待ってね。10分待てって言われた高に。微妙だな。だるくね。だるくね。早くしだるくね。 10分何する？セックスすべ。あり。砂時計使う。すべ。ピーン。すべ。しかし私、レネクトンに勝ったからいいとします。ああ、だからジャングルずっと人が味方の。どうぞ。いや、ボットがボロボロだったから。ああ。やけにトップばっか来るよ。全グレーブス見てなくてあ、ミッドも負けとるし、トップしか来るとこなかったの。ああ、ジャングル赤か。うん。あ、そうだね。確かにこんかった、一回も。異常にトップばっかして来るから、めっちゃ来るやん。なんでそんでいいのにな。ヌヌがさ、ウルト中にさ、カリスタで飛ばしたらどうなる？ああ、解除されるよ。あその場でもう、ニーコは2個もじゃないかな。プイーンってやって、グオーンってやって、バーン多分、時間は変わらんから、吸い込んどる間に発動とか。あ吸い込んで。もう、カリスタのところで発動とか。あー、なるほど。じゃあいかんな。アムムとかはまあ楽だけど。その場だし。あー、そうまあ、そもそもいらねえけど、あいつ突っ込むスキルあるから。なんだろうね。まあ、レオナとかはめちゃくちゃ強いと思うけど。あいや、ブロンズ対ダイヤモンドやばいでしょ。ー、あー、見た？いやいや、見てる最中。バンバンキルしていくブリッツとザヤが。そう。橋本からボイスメッセージ来たら聞きたい？うん。何？オレンジでシコシコ。何？オレンジでシコシコ。わかんねえんだけど、何と思うよ。怖えな。そのブロンズ対ダイヤモンド、すごい。ブリッツも、ブロンズとブリッツが最初 AFK するっていう。早っ。お前もダイヤモンドだろ、こやつ。壊せ、試合を。おい、こやつ。んお前もダイヤモンドだろ。うん。あんぐらい試合を壊せ。いや、味方がまともだったらいけるよ、正直。
じゃあ、味方がまともじゃないっていうんかい？うん、そうだよ。だって俺の ADC 毎回プラチナだもん。クソ雑魚。そうなの？ランクの話？だってさ、俺が他レーン行った時に勝手に一人で死んどんだよ。話にならんわ。お話にならん。俺がせっかくレーンで勝たせてやっとんのに一人で勝手に死んでっからさ、俺だけキル数俺だけ毎回デス数少ないの？うん。ADC だけ無駄に多いの。カスじゃん。原因それ。バカ。今日のあれみたいな感じ？あれ。1試合目のさ、うん。なんだっけ、あれ。ジンクス。うん、そう。なんかあれ、あんな感じ。あれも普通にランクでもやられるから。切れるよ、それは。ウージーどっちの味方かわかんねえな。ウージーとセロスがやった試合のやつ見た？あ、なんかあったね。あれめっちゃ面白かった。あれ途中でみんなやめたよね。なんで、ウージーがクソうるさいから。うん。ウージーがあんま興味ない、最近。あ昔のウージーの方が面白かった。元気だもん、昔の方が。でもその試合めっちゃ元気やったこね？セロスの試合。わかんない。最初で見飽きたからな。だってトップだったじゃん、確かセロス。そうそう。ウージー途中で気づくっていう。セロスなの？つって。うん。で、セロス殺しに行くわって言っとった。セロス殺した、俺セロス殺したわって言った。ウージーブロンズの味方したの好き。当たり前だろ。その試合見たらみんなブロンズの出したがる。うんでもジンクスにめっちゃ辛辣だったの笑った。CS が55なのが。そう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 。あそこね。こいつラプラス戦艦やった？やった。ラプラス戦艦教えて。どんなんか覚えてない。じゃあ、おしっこマン。どうなんだっけ。で、ラプラ戦艦結局公式っていうかさ、なんかこの式が出てきたら、これっていうのがあるからもうそれ覚えるだけだよ。そうなんかゼロから無限、定義でお弁食ってもいい？どういう風にテストで出るか知らんけど、俺たちのところはもうなんか一個表があるから、あれね。この表があるから、もうこの表覚えてって言われた。どうなんだろう。俺わかんないとこあってさ、これ教えて。うん。XT のラプラス変換 XS を用いる。こんだけ問題、嘘でしょ？ほんと、こんだけ。式多分なんかどっかあると思うけど。ない、こんだけ。ないの？それだったら多分それは、なんだっけな。どれ？多分部分積分やつでしょ、これ多分。うん。部分積分？部分積分違うかな。でも、形を覚えてるだけだから覚えてない。あんま。これ、俺も形だけだったら分かったけどさ。何だったっけ？やろ、10やろ。お前もうつけとるやん。早っ！答えはもう知っとんの？それの。知らん。それ確か、XS だっけ使うの。なんか、XS 持ちる。あったね。XS 引く、微分の、スモール XS かな？ X0 か。XS 紙、多分なんかに書いた方が早いな。微分のスモール XS？うん、そう、微分の
スモール X0 か。確かそんなんだったと思オッケー、ありがとう。あ、もういいよ。う。うん。嘘だ。まあ、ありがとう。まあ、これ自分でやるわ。で、多分 X0 が、多分なんか決められとるで値、0そうだね。だったら、だでそこは0になりますよで終わり。てか、まだ今日、授業、今日やってたから、てか、後期入ってから2週目かな。だから全然進んでないんだよね。去年取らんかったからさ。ね、高弘さん今起きたの？いや、途中で寝とった気づいたら。それなんでか知っとる？眠るって技知ってる？ 2 ターン眠ると体力完全マックスなんですよ。そういうこと。まあ、体力回復したならいいや。でも眠ると吹っ飛ばすやん。そういうこと。あと、ゾーイって知ってる？でも眠ると吹っ飛ばすやん。何の話それ？でも眠る外すと吹っ飛ばされるやん、ガノンに。そうだね。そうだ。早く、最初からそうやって言ってほしかった。眠る外すとガノンに吹っ飛ばされるって。タカ眠るの当たり判定広いよね。メガクッパン、ギガクッパンみたい来て早々めちゃくちゃ言われます。ギガクッパが眠る使えたらもうとんでもなくなる。ブワーっつって眠るだけやん。カキーンっつって。もう、高弘との壁が、旅やってほしいわ。高弘との壁が厚いわ。腹が熱いって言った今。ランク高えもんこいつ。どう思う？タカアストラリス、雑魚だったけど。遊んどった、あいつら。あいつら遊びすぎて、3対1だったから。NRG が強いんじゃなくてそう、強い。S が弱いじゃなくててか、作戦隠しとるだけだと思う、多分。メジャーに見て。他はもうあいつ。ピキっとったよ。いとった。でもどうせメジャー勝つのもアストなんだよ。何メジャーが全てだと思ってる高弘さん。アストがメジャーが全てだと思っとる。いとったよ、マジっすか。ゾニック、あれやっていいかって言って、ゾニックを、ダメだ。あれはまだ早い。いとる、ゾニックが。もう我慢できねえ、あれやっていいか、あれって言っとる。マジっすか。ゾニックに止められとる。そういうこザ・ファイナルファンタジー。そういうことザ・ファイナルファンタジー。あいつらじゃあ負けないスポーツに対して本気出してる。ザ・ファイナルファンタジー。箔がつくからな、負けないスポーツに勝ったら。ファイナルファンタジー。ザ・ファイナルファンタジー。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 俺たちミラージュめっちゃ余裕やんってさっき負けて気分悪くなっとった。ファイナルファンタジー。ファイナルファンタジー。ファイナルファンタジー。なるたし。ザ・ファイナルファンタジー。ファイナルファンタジー。なんでファイナルファンタジー。なんか、昔、ハックが入っとった人がおってさ、なんで人俺。赤目っていう人、俺も知らんかったけど、で、なんか94っていう人が今アップドラフトにいるんだけど、ドイツ人物じゃないかって話題になってる。通るんじゃねえ。でも多分嘘。知らんけど。ザ・ファイナルファンタジー。ここでハンドガン戦の練習できた。ありがてえな。ザ・ファイナルファンタジー。よし、勝った。あ興奮は。こいつ動いてないけど。あれ、寝たる。あぶねえ。いけにえ、ショートサイド、ショートサイド、ショートサイド。うまっ。裏一人、ビロン1。ビロン。ザコダウン。ザコダウン。ザコが死んじゃった
なお、綺麗したのはハローネギシのみです。もうやだ、うまいもん。なんか立派な映えしてません。おい、もう我慢できねえ。あれやっていいか。毎回忘れるんだけど、リボルバーを戻すの。いや、強いからよくね。ぶっちゃけ。俺はね、弱え。ここ誰かが死ぬって思ってディーグルをもらう。俺もヤマトからディグルを奪う CZ 買ったけど。やべ。お、やりまんね。上、右テトリス。アップ。裏から人が来ます。よし。なぜか燃えない。ステー最後伸びる、火炎。伸びる。ステアステアマン、ステアマン、ステアマン、ステアマン。え、今頭なのナイスナイスボム持ってる、味方。勝つんすか、君たち。勝つよなぁ。CT じゃないわ。これ勝ったらみんなでせーのであれやろ。オッケーわかったあれね。俺なんかいいもんもらっちゃった。締めメイン。和田さん綺麗やがった。なんかそうでいい。うん。勝ったからみんなせーのであれやろ。せーのであれ。わかったあれね。もう、はい、そう。何おー。もうゼロキルの俺、輝く、今から。というか、変えられてればよかった気がする。私で。いや、武器拾いに行こうかなって渡して。あいつらバカだからすぐ抜けた。うわージャングル、ナイスファイアボックス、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 ナイス跳ね上がるパドル。何それ何もやることない、俺。俺金になる。誰が死んださっき。はい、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 はい。おっしゃチャイムは鳴ったばかりだ。何の名言なの。よっしゃあっぶねえい。お、あいつも。もう一人、もう一人、もう一人、もう一人。おなかった。ありがとう。ナイス。あー、ごめん、ジャングル。ラストはしばかな。見て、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 見て。あ、やっぱいいや。そっちの方が見れんけど、俺。違うだろ、今年違う強えんだよ。わかるかなんか。裏だった最悪。ナイス、ナイス、ナイス。あの設置クソザコだったな、今の。こう疲れた。くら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 。あ、ギギリギリセーフ。クレクレが武器買った。いや、買ってないでしょ。クレ買ってよ、クレは。買ってよ、買ってよ。あ、買ったのクレクレう。ん、クレクレ買うもん、バカみたいに。バカだから。ブリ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 。マイナス 845? マイナス845です。あ
ちょっと強えやん、相手。タンクだったんやろな。強化アーマー。多分。ヤマトどこにいる？ I'm here. そこ取れてんなら、ジャングルまで取ってもらって、ババーっていって終わり。しかった。ナイスシティ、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 シティ。ジャングル、ジャングル、ジャングル、ジャングル。クリアリングしっかりして。クリアリング。クリアリングしっかりして。クソエイムした。ダメだなああなると、SG 加点は、覗いて打たんと俺無理だろ、別に。アーナルト・シュワルツェネッガコネクタのやつは危なっとる。ー。あ、うめえ。コネクタ。ラストコネクタアップ。あ、見ました。いや、お、いいね。賢い揮発4級か。音聞こえない。俺も聞こえない。うわーひえフェイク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 。よし。シャルスこれ間に合っちゃう？うん。きっとなくないで持も。ってねえじゃん。じゃあ間に合う。間に合うめちゃくちゃギリギリ間に合うか。おー。イエスイエスイエって言っとこう。ナイス俺珍しく 1V なんかで勝ったんじゃない今。 !2 ですね。これサイト変えたおかげだわ。ありがとう、ヤマト。だろ話しな。うん。特に言われてないけど。言ったよ俺が言ったよ何書いたのあれ、サイト。サイトっていうかクロスエアド。ット。クロスエアクロスエア。どう書いたの俺の真似した。とりあえず、マジで動くようにした。動くようにするとリコイルしやすくなるよ。ナイス。会員頑張ってるけど気にしないで。よかったよ。出ていけ。おお、めっちゃ詰めてる。ナイス、ナイス。ああ、なんか終わってら。ナイス。みんなも俺のクロスエア真似したらね、強くなれるよ。お前だってないじゃん、あんなの。あれ、ないと等しいだよ。ドットだもん、あれ。ただの。仕事。なんか、指示してきたから逆張りしよあいつも逆張りしてない？う。めっちゃ言うほど逆張りしる。しててないわ。ステア目と CT 目、よこうかな。嘘、なんで今の歩いた判定なった。マジかな。眩しい。しかもこいつミスってるし。CT、あ、ステア。ジャングルオール。あ、死ん誰がステアがこれどこい、おおやばだ。いや、ステアがまだ生きてる。いましたね。まあ見とけってお前ら。死んだ燃えて今日の俺は調子に乗っとる。勝つからな。かつ余裕よ。舐めたらいかんよ、俺の凄さ。いやーなかった。めっちゃ見えたけどね。いや、それお前からの、それお前はね、俺からしたらちょうどだよ。あれは。なんか一回見えて戻ってまた見えた。それはお前の感想だよ。あれステア僕見てそれは君の感想だよ。悪いな。見方があるよ、ちなみに。もうむせとるやないかい。煙吸ってさなかっ。たら、死んでなかったもん、誰も。眩しい。カバンは任せなさい。おーっと、もったいないことをした。よし、もういいや。もういいやなんで痛い痛い痛い。そうなる。アグなのアグの都市に勝ったいや、ジャングル1。窓かジャングルかコネクターか。窓かマギかみたいな。CT1 かな死んだで。CT 誰もコネクター。バロンさんいや、僕になかったから。お前らめっちゃ時間かけるじゃん。ナイスああ、やって CT。なかったわ。
ね、ログがちょうどヤマトのせいで。おう、うわ、やば来た。何ジャンプお前は。いやー、こっから頑張っていや、君一人だよ。やべ。早っ。ごめん。乗ってくるよ。へへへ、へへへじゃないんだよな、お前。じゃあ、やろうと思ったあれを。判断が遅かった。へへへ。ちなみに、設置が悪い。うん、ずっともともとしとったよ、みんなで。だって邪魔なジャックのところあるからよ。まさきあと頼んだ。はい。もうどっか行っちゃった。これ来たよ。ボリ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 。釣りやったからマジで。まさきの後ろついてちゃんと交換できるようにする。えガバガバ目。うるさい。まあ、こいつの打ち方すげえや。アグノラ見て。それはいいこと悪いこでミッド見ててくれん？うん。これ入らんよね。あ終わった。俺のスモーク今の。案外いいかもしれん、実は。実は、見てみる？結果は、と。あ、死人が出た。でも別にあの木のせいじゃないからな。死人は。やった。よし、これもうビール見たしか。も今コネクターしなかったあ、じゃあコネクタ行こう。ごめん、嘘かまもしれない。さき行くぞ、一気に仕掛けろ。あとは頼んだ。終わった。止まるんじゃねえ。止まるんじゃねえ。止まるんじゃねえ。設置したら勝ち。設置したら勝ち。俺の勝ち。もう、終わった。ナイス設置。ハンマー狙わんとこが。どこ相手の高さが分かりにくい。高色、俺の設置によりスコアが低い。バカ、高広、バカ。オッケー、オッケー、オッケー。ナイス。ゴー。CT もいや、なんもないどこジャングル。誰か CT 見といてあげて、一応。いやあとどこ？ラスト CT。マジであそこ、いや、もう CT が回っていいよ。多う分、ん設置場所的に。相手どこにおんの？ CT。サイト。2番。まあ、負けはやれねナイス間に合うアウプ。いや、あいつは投げもうまいからね。最初顔出しくないんですよ。あいつやばいのに毎回覗くやん。なんかジャングルもあげるわ。うん、ありがとう。なんだあいつは。
B1、バン1。あ、頑張ったよ。ジャングルか、まあ、 B1 人。タップが一人います。気をつけて。俺はウィンドウで殺された。ウィンドウのやつ。CT は。ナイス。トラッシュトラッシュで。乗ってる。まあ、これ一緒か、小田さん殺せよ。こうやって。ガイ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 。あんなことやっとっても、あいつらに打ち勝てるからな。あんま上手くないかもしれん、打ち合い。あいつあんま上手くないよ。とりあえず下から2番目はね、上手くない。普通にミッドの打ち合いで勝つ。ドライク。ぴょんぴょんしとっても、むしろぴょんぴょんがうざいのかもしれんな。ぴょんぴょんして出てけば勝てる。一人アンダー行っちゃった。まあ問題ないっしょ、言っても。こいつ背甘く投げれる？いやもう投げちゃった。どうに？ CT。オッケー。相手がだからその分火炎とか投げてるような気がして。ステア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 。CT ステア。に、逆に。なんで俺だけ死ぬの？じゃ見てろよ、味方。あいつさ、ずっとなんかぼーっとしてさ、ボってんじゃねえぞ、バカ。ぼーっとしてはいないんじゃねえだろ。言われよおえどさっきっちなんだろうなオレンジパークとか言っとったやつがなんか来る。うわーすげえわお。わナイス。2番裏あたりに、AUG いるかも。乗ってるわ。やった。拾えていないという。うん。バットナイスチーム。ムカつきマンタ。降りてきた。ハーフ。解除してるしてない。もうハーフ、とりあえず。殺すよなぁ。高広飛んでほしいな。いや、降りてきたのめちゃくちゃよかったな、あいつ。こいつ、俺のせいにしやがった、さっきの塩。俺、目的ってさ、完全に見えてない状態だったのにさ、なんか、ぼグリーンーっとしとった。死ね、墓地が悪いんだ、バカバカアウプ買ったあのバカ。俺しっかり高井田さんのカバー入る。うまいから俺のカバー。カバ。何のつくじゃあスモーク投げよう。カバ。あの武器無理だな、俺。どいつに殺されたの？これ蓋パッと出てきた。うん。それ早めに行ってほしいな。もそういうとこだよ高弘さんすぐ帰ってった。あいつ。うん。あのフラッシュの間に。もう今だ行け。エメンつる、エメンつる、エメンつじゃる。ん。バレた？エメン、まだエメンおる、多分。メイビーラストエメン。ね、嘘待つ、爆弾バレた。ぜひ何高井田さんさ、ストッピングしてないやんとか言うの。
いや、してないなぁと思って。しとったよ、今の。実は。ラグいだけ。よし。まあ、勝ちは何でもいいわ、正直。今の距離ストッピングする方が負けるんだよ。知らんの？でも初段の当てがいだったらどうすんの？初段の当てとかどうこうの問題じゃない。ああ、そうなんだ。殺すか殺されるかだよ。知らんの？落とせ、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 落とせ。えげ落としたか。えげ、えげ、えげ、えげー。あ、これラストか。急にスモークを買い出す。めちゃくちゃ遅そう。じゃあもうコネクターも投げよう。失敗したけど。どうなってる？脇出てきた。二人。二人か。ごめん、おるわ。そう。何ごめんおるわって。当てれんかったからごめん。当てれんかったからごめんって言いました。急に厳しい。当てれんかったからごめんって言いました。あれしたかもしれない、これ。単純にさ、ショートごめんってさ、ショートに行かせてごめんみたいな言い方、なんなんだ。狙えばよかった。あ、殺す。自分で道塞いだ。二人ともアップなんだよな。はいや。まあ、足音立てたらああなるな、多分。うん。お前、ちょっと取るって。立てなあかんかった。立てなかんの？そう。勝つからな、こいつ。この武器で。ナチスです。もう NT って言っとこう。グッドハーフだよ。はい。はい、バットマナー。バットマンじゃないでしょ、これ干されろ。いや、バッ CS ト界からマナーだよ。。干されろ、干されん CS の界。これ干される。いった。なんでヤマトは絶対にデスが多いの？トロールダウン。こいつはキルできるかできないか楽しんどる。違う、待って。でも EF は、勝つことに興味がない。なんか殺せんだよ。なんか殺せるんだよ、俺が。運悪く。なんかやった、そのシーン。ミッドあいつらも。トゥーメイトゥーメイなぜミッドって言ってこいつミッドに行くんだい？ケアショー、ケアショー。なんで笑うんだよ。じゃでもボムラーダーだよ。じゃあじゃん。じゃん。やれい。お、ここに来てグレネード登場。やれい。惜しい。あと今いけるよね。あ、B サイド。サイド入っとると思う、音的に。あれ入ってない団長。あー、入ってる。うまいな、敵。俺のグレネード刺さったね。うん。CZ 一つまみ。うん。CZ とスモーク一つまみ。これで今流行りの武器。何がリーグが聞かれとる、俺らの会話。てめえ。ミッド通らねえのに、それをやるのか。メイン。モルド太った。優秀。メインロー。メイン2、パラス。この人いた。ナイス一人ガチロー。パラスは、ガチロー死んだ。パラスロ。あと二人。あれ死なない。なんで死なない？多分あいつクソロ。あ、味方合ってなかったんか。
A メインは。惜しい。86減っとるからな、あれ。嘘じゃあパラスパだったわ。誰なんて名前のやつジャップ。と、ドラケン。あ、じゃあ違う、それいや、あだった。いつバイしたよ。トロールきつ。買わない。これ。行こう。ワンショットワンキル。Put your hands up.いますやん。はい、ミーチ。ショートオールは。2いった。ショーツ、ショーツ。一人よ。ロングワン。ロングボムオール。あ、ナイス。ナイス。勝ったな、これ。お、勝っちゃった、これ。ありがとうな、たか。おー、やるじゃん。ミスだ。あっしー。あれはどうしようね。あのクロスいいな。真似しようぜ。豆。豆助。絶対ミッド勝もう俺前半頑張ったから後半もダメ。頑張ってあと。ダメだよ、ダメだよ。無理。俺そういう人種やもん。前半か後半どっちかダメ。見んかった。だって運ぶのいいのに。マジか。一発しかったんやろ。てか別に出せなくてよかったんか。それはどう？ショートいった。コネクタ1。じゃあまだいけない。おう、桜。あ、なんか殺してる。まさきまさきまさきえあ、上開いとった。閉じたらおったわ。どこ行った？多分ショップ入った。最悪。パッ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 パや。でもこれ言うやつなんだよ。うぜえ、正直。ああ。よし。最近流行りの武器。さか、交換しんこれ最近流行ってるよ。ほんと。俺、流行りに疎いからいいや。死ね。最悪。ツーミット。トゥーフラッシュだから入るよ。あ、待って。ナイス。どうしようね。フラッシュ。もう食ってならかんな。
これ A だわ。うん、俺も見た。なんか死んだ。クソエイムしとったら。ゲームタイムしていい？ハマスをうるさ。来た。いや、母国語なんで俺たち前半調子いいと後半こんな調子悪くなるの？最近ね、そういうとこある。だからなんだ、死ねよ。おるミッド。今フラッシュス投げたらやってたよ。やった一人。武器拾いに行っていい？あ、ごめん、壊しちゃった。ビクター。ごめん、俺。がっちり頭に持ってかれた。これでエイマイっていう。あららららナイス。やばい。ロロロロロ。え？パレスンボム落ちた。ラスト AB のやつだと思う。了解。ごめん、こいつ。燃えろ。パラス今？うん。桃取られた、多分。まだ55秒か。逆の方がいいような気がするけど。どうでもいいのがあったな。パラスパラスまだ。張ってる。ああ、マジか。この終わり方。俺せっちゃん聞こえんかったんだけど。まあ、歌いも結果的にナイスで。なんであいつコネクターに逃げたんだろう。設置が設置だから、歌いなかったから大丈夫だと思ったんでしょ。こっちが。ああ。そしたら結果的に良かった。落と歌わした方がいいなかったのが。大丈夫。こっからだ高かったよ。うん。なんか、相手が勝手に自滅した感あるけどね、今の。あいつ、色見る。色見る。私これで牽制するっていうのをやってる。最神近。ミッド誰か見てる？見てあブルーがでも今外したかな。セットモーク。まだおる。ナイス。ナイス。エメエメエメ。うわーナイスの仕方。後ろった。はどっから普通にロングから来たのか。ナイス。こいつうまっ。まだしか。お、こいつうまっ。なんで後ろに俺撃たれた？意味がわからん。い味方に殺されたの？や、味方に殺されたわけじゃないけど、後ろにおった。待ってください。あ、こっち。サンキもう普通にロングから来たのかな。ュー。かな。じゃあ今並んでようかな。で、フラッシュ。エレメント変えた多分 A 早い。入ってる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 。で、寄っちゃうのに。うん。
メイン二人。貫通当たった。もう一人下やった。よっしゃラモ死んで終わってくわ。ヤマトのショットの貫通が当たった俺に。ーえヤマトのショットではないけどね。俺の、あれが、俺に対する。何かをヘルメット勝てなかったから。そう。70、85持ってかれた。あれがしゃがんだんか。じゃあ段差か。うん、そうそう、段差で。俺にどうしようと。気づかれんようにして。フラッシュタク。メインフラッシまた絵だ。回して、ごめん。ュ。いや、ごめん、俺が。ワンロー。ナイス。俺はアビー。ごめん、やべ。ナイス。アビーだこれ。A フェイク。にしては盛大に A で死んだけどな。それラストね、めっちゃしっくり。あ、これなんだこのフェイク。なんか、一気に攻めの質をしてね。いや、しっかり投げ物に対して投げ物返してるから、あいつは多分何もやれてない。攻めにくそう。新しい古式の音。もうリアルで出す。CT 側では出せんからな、こっちそう。いや、投げてくんなら俺も2番で待っとるわ。投げ返しにくいしな、待ってる。ほら、ナイス。あえてエコっぽいな。まあ、こっち来たやつはディーグルしか持ってない。ミッドショット。まだおる。もう聞こえんかな。ラストそいつやん。AK 持つ。ビーロン。来たな。おやせ。どこにおんの？バスじゃない、いや、もう入ってた。ナイス。終わった。タイムに速攻性ないから弱え。速攻で燃えてほしい。全部体力。じゃあグレネード買いましょうよ。割り切っちゃえばだってあんま入らんやん、あれ。うん。バカなんかな。言っても半分ぐらい？割り切りじゃあ自分じゃね、半分削る。割り切り30ぐらいでよ。割り切り寄り切り寄り切りタカ寄り切り悔しいわ。メインゼロ。おお、寝ちゃった僕ヤシモクさん何だかね、もう B なんだけど。とか燃え入ってない、なんか。ああ、気のせいか。そんなす誰が喜ぶの見た。大事じられてる。もうバカ見て、このゲーム。かっこつけんな、お前。何もやらんで勝っちまった。俺がそろそろ勝ってるだけで相手が死んじまう。なんで俺23レースもしてんのなんでそんな死んでんの？なんでマジでそんな死ぬ相手ぐらい死んでる。の？お、やった。何俺の変なのが落ちた。遅くない反応。クソ PC だもん。高弘。だって俺、ちゃんと全部見てくよ、これ。俺も全部見てますけど。お、来た。俺も橋本大輝と見た全。部見てますけど。来たけど俺バイトだからもういけねえメールは。は喧嘩売った今。売られた。
何時からバイト？バイトしてねえやつが、一平だ、ここには。えゴミニートの方。あ、タカと、あれか。ゴミニートの方。そうそう、タガと橋本。橋本やめてからさ、結局見つけてないじゃん。まあ、いかんでいいっしょ。余裕があるうちは。確かに。余裕ないよ。ないのじゃあ行った方がいい。最近勝率いい。何体重の増加率がいい。俺もリーマン積分した方がいます。これ、マリオパーティー。いや。マリオパーティーだっちゃ。あれ、クソの練習にもならんから。やって気づいた。はい、帰ってじゃあ、くる強いとこ行こう。はい、殺せたか、ヒロ。ブースト。できんやんね、確かこれ。あ、できるんだ。誰も殺せてないじゃん。うわこいつうますぎん。こいつチートだよ、こいつ。来た。あ、やった。なんなん俺のリコイルのなさ。俺一発も当ててないから、エイムのなさよ。違うが。好きですよ。ローローロー、ガチローガチローガチロー。ガチローだったの本当に。うん、頭一発当あ、て見れたまずいか。なんだと思った。いや、こいつだと思ってさ、なんでボスの話をしたのかなと思って、ロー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 。マジで。そんな爪取ったんか。覚醒しとる。あ、だから、どのぐらい弾がね、飛ぶか分かってるからね。止まっと、動いてもいいっていうのが分かる。あー、なんだこいつ。するやばいんだよ、こいつ。ほんとだ、動いても勝てるわ。どのぐらいまでなら動いていいか分かる。本気で俺を犯しちまったよな。うわ、M1。こいつうまいんだけどもうやだー無理。脱粉しました。やられた。試合まあ、勝てるだろう。いいやられたらやり返す。倍返しだ。しでーしねーゼロキルおるってまあ。しねえよしねえよダメだ、俺顔出せねえ。顔出したら死ぬ。ガンマチ再生。ワンローワンローワンロ俺ヤマトンだけには殺されたくねーしねえよ顔出してこいやあいつきししょ。おいリロードしとったらなんか何号え、ほんとになんで堂々とリロードしとんのいや、なんかちょっと、いいかって思ってさ。いいかって思ったら死んじゃった。桜。え桜が俺のえ下に。いいの負けるよ。覚醒する。え。楽しいこのゲーム。ブリ、ブリ。うわぁ、ちょっと右。いや、俺が下手くそだ、今の。なんで一発笑ったんやろ俺と同じ現象起きてる、それ。危な。いやジャンプしてたら死んじゃった。ーちょっと待って、もう今日あかしいおやだ。ちょっとー AK ダメだよ。AK 許されん。走ったら撃てんかっちょ、待って強いいや、今日当たんねんだけどた。ゼロゼロ死に。一人壊れてる。ちょっと待ってこいつクソめんだけどランクでもやってほしいもんです。
違う、しっかりカバーしてくれる味方がおる、このゲーム。ちょっと待って。楽楽しい、このゲーム。血が人に見えた。やっちゃった。死ねよ死ねえ死ねえよ死ねえよ死ねえよバロン復活祭まあ、よかった。終わった。ここから始まるあいつらのストーリーが。あ、そっちが死んだわけね。終わった。ここから逆転される。される多分。いや、マジか。やっぱ、で、リーグルだと思って始まった。俺とのラブストーリー、それは予想通り。いや、待って、今日、今のヘッショなの？なんでそんなお前今日うまいの？あれ強い今日。強かった。もう終わった。お、さくら。びっくりした。さくら、テーブルの下に。ヘイルブレードの下に。また同じ。これで行くの。リベンジがいいや、いよなマ。ジ気持ち悪い。さあ、ゴあ、もうッツダメみたい。一人いろ。そう、あいつ何なんだ、マジで。口に、水標的が高色に変わった。あー、ちょっと待って、お前今日うまいわ、やっぱり。なんで俺輝いてる失礼だけどな、その反応。俺今輝いてる？これ今、俺が殺しになったのがあれ。今の俺輝いてる。あ、終わった。あいつデザインチャンスしやがった。ちょっと待って、ちょっと。人数入りをすぐなくす男。やば。すあれ。イージー嬉しそう。あれ見るとマジで萎えるからな。が見えるわ。ローだったんですけど、いやー、コアツ今日うめえ。お前悲しい。クロスヘア変えてから来てんじゃないの？ストッピングが分かり始めた。しないけど。来た。うまい。うわ、絶対強い方味方すべきでしょ、これ。うま。あっちゃった。なんで、あいつ成功。あいつやばいよ。荒らすの、場を。あ、全然荒らさんかったわ、あのゴミ。ちょっと待って、マジで俺もう A1 に死んでほしい、この俺。一番ムカつく。あ、裏切った。はすぐいよ。ぁもう意味がわからん。まだついたんだ。あれ羽で落ちたんか。もう気が狂ってる奴がいます。あ、負けた。ちょっと待って、なんで負けんの？おお。
やらかした。イエーイイエーイしゃ。やばい、ひどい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 。終わったな、お前の時代も。終わった。俺が止めた。あいつを。うっとうしい。早っ。お前は、言ったの。当たらんこれ。しゃ、しゃ、しゃ、やばいな。しゃ。急に。気に来た。ちょっと一人がやっぱ重い。うわ。とりあえず足速いやつやらなあかん。はあ、マジか。お、エース始まる。なんでだいまあ、そうやろな。今当たらんまっすぐ止まんかった。死ねデブ。もうあそこしゃがんで通り抜けもう頭ね、あ、死んだの高弘さん今の。うん。あれやられるときつい。あー、きつい。ま、本当に。二人とももう、ストッピングする気ゼロ。ダメだ、頭狙う気ない俺。うわうわー、大切やった。ひどいひどいひどい。あ、よし。高弘頑張れ。俺は削るだけ削る。怖い、あいつ。あ。いいじダメ、リスポで負ける。これがバロンベイト。死んだら終わるんだよ。マジか。苦しい。マジでもう、俺キルできない、あれから。なんでだいもう俺無理。終わった俺の時代。一人下降りた。ガバイガバイ。ちょっと待って、なんてことだろう。歩く全然まっすぐ。このゲーム。マジか。見る場所間違えとる、俺が。当たってないのあれ。もう、あいつゲス。終わった。あいつナイフで殺しに来るからな。ああ、やばい。ラストロマジか、ショイコお前。怖え。あいつ感染したし、死んだし。もうええわんってゴミ武器やん。もう捨てるべきだよ。
GG well play! めっちゃしんどる。俺、24です。橋本変われ。この二人相性悪いからな。めっちゃ、なんかガクガクだ。味方。早く敵倒して、そんなことする前に。いや、そんなこと言っちゃかわいそうでしょ。お前さすがだわ。勝つからな、橋本。そうだよ。ずっとマダルトって草。だってアップ嫌いだもん、俺。ちょしゃに。もう一回。はぁ、ちょっともうちょっと左行っていったしね、あいつ。死んだわ。もいやー、今、高弘さん、地位のものじゃん。あの、止め方。味方がゴミなんだけど。ちなみに、味方のおかげだよ。ナイス。カス。やばい。お前よく乗れるな、そんなとこ。そうだった。あ、こいつうんま。さあね、タカ本気出すわ、俺。本当？うん。どこ？超削った、俺。マジか。感染してると M4 がなんか右上らへんに浮いてんだけど。クソや。あー、もう今日リコールなんだ。本気出したこいつ。急にこいつ強くなった。ごめん。俺始めた。ロー。ハーフ。全然散ってみん。タカ教えてあげたら、あの、地域消すやつ。ああ、あれ。あそれ送っとくわ。血を消すやつ。ー。ナイス。強っ。おうもー。
わーん。どこの壁で抜いとったの？俺いや、違う。俺が高尾。わかんない。ここら辺だと思った。うまっ。なんで来てんの？最近太った？お前か。うわ、頑張ったね、これ。ちょっと。しゃがむなよ、もう。うまっ。ピーク練習やれいるやすごい。打ち方。よくそんな合ってるね。いや、バグった。ーほんとだ、バグったか死んだ。足元ちょっと待って、バグった、マジでバグった。じゃあ、ずっとガクガクしとった。ジャンプしてよかったよ。ジャンプしたら今なんて。あー、うんち、この武器。あれ高かったな。そっちかよ、マジで。やだ、負ける。あー、壊れた、お前ら。あー、お前、うまっ。ナイス？肺が油まみれになる。ぶ。こいつ変われ。死んだものもいる。うんこま入れ。これ 1v1 でちなみに。いや、誰かの。始まった。なんで入るの？調子悪いからな、今日。ガバガバ本当に今日調子悪いな、お前。なんか打ち方変わっ、変になったことない、お前。整形した。あ、整形したの？お前そんな打ち方だったっけ？なんかもっと綺麗じゃなかったの？整形した。今汚いってお前請求して。お前韓国人になっちゃったよ。橋本嫌いじゃん。エメント時はあったけどな。あれよかったの？エメント時はあったけどね。あ、そうなの？今日なんか、今日調子いいやと思ったけど。一気に終わった。完全にリコイルすることは諦めてる。こっちの視点見てるけど。だるくない？うわーだるくないって。初めて聞いたわ、そんな言い訳でもない、なんか、適当な。適当。ちゃんと今リコ
こえるしたな。偉い、俺。なんでだね、部屋ね。帰ろう。いやー。なんだろあ、びっくりした。今のでないとやばと。なんで抜けたんだろう。う。いや、今抜、けさせられた。感染できんからさ。ああ、そういうこと。キャンセルをしとったら、抜けさせられた。感染だって今埋まっとるもん。じゃあ、分かったよ、ヤマト。お前反応速度が落ちてるな。うん、今日の最初の MM よかったねな。あれやる配信してよマジで、どうしようもない橋んだよ本な。、ネギシライブ配信してよ。ありがとう。いやー。正行の反応は衰えませんね。うわ、ミスっちゃった。しょうもないよね、今。あ、しょうもない。うまっ。え、そっちか。もうやめて。達人の構えしとったんだけど、アウクで。なんだ止めよう。あえぐ。正行とだけアクションしたかんだよな、前から思うけど。はい、次。感染しますわ。勘を取り戻すわね、ヤマトに。あ、おかしい、マジ一旦、バイト行ってリフレッシュしたら多分終わっとる。で。何がリフレッシュでバイトねバカがこれもうダメだ。タがどっち見とる？俺、ヤマト見るわ、じゃあ。じゃあ俺は足を取る。なんでだよいい勝負。いいは。もうしょうもないこの武器。死ねな死な俺でターンを取り戻してくれる。タンターン。割れちゃう。するかもしれん。いやらしポイントだ。俺に対しての、あれは来とる。大勢。そう。俺、こいつと相性悪いのかもしれん。言い訳するな。また言い訳しない。偉い。じゃあ俺、本気出す。お、それでいいよ。ちょっと本気出しながら本気出すを見てみよう。決め打ちパワー。決め打ちだな、マジすで。げえな。決め打ちすげえな、おめえ。マジで負けない、これは。カウンターされた決め打ちが。更新でかな、これやるたび。もういつもしゃがんで取るようにしてるよ、あそこ。あそこで死ぬのが一番くだらんから、俺も、頑張る。なる。いやー。いいね。覚醒した橋本が。やだー、ここ通りたくねえな。しゃがんで通りゃいいやん。あ、そっか。そこおぉ。バギングで普通に通るっていうね。
一緒に撮ってないよ、これ。ああ。エッチだ。どんどん増えていく。クソみたいなスプレーが増えてく。着る分増えてくんだな。あれひょこ。ひょこ。いやでも、ディーグル、運だろう。あんまあな、今の速度だ、連射だったら運だった。足元の、気を落とさせる。あ、運だよ、あれ。まあ今の真ん中に飛ばんかったはずだし。でも、橋本自分で言うもんな、別に。うん俺運がいいからって。おいうまい。強いよ。うまい今の。あ追いつかれてきた。おーすべて捨てていく。お、死んでないのおー。お、死んでたと思って。スプレーしに行くつもりだったのに。爪の甘さやろな。おー、マジか、今の。死んでねえの、お前。靴の精神のタイトル。何回 A1 やれば気が済むんじゃ。あー、またんねんだよ、これ武器。死ね死ね死ね。もう、なんで死なないの？ラブストーリー、持った。はいやらしい。最近気づいた。打ち続けても勝てんって。わかった。俺、それ思ってさ、毎回一発ずつ撃っとる。やばい。やっぱ難しいわ。ポイント。あ、おマジあー。やばいな、なんか。春樹来てほしいわ、ここで。ハルキ昨日俺がボコしたから。ちょっと。あぶね。金玉まで来たね。バゲった、バゲった。頭が。頭が。頭が。あの学学になっとるときさ、撃ったらどこに飛ぶんだろもうこの、まずどういう状況なのかわからんもん。うな。俺もよくわからん。たまになるよね。なんかなんだろうな。お互いなんか高度な読み合いになってきた。橋本のリコイルめっちゃ落ち着いとんだ。俺あんなことできねえわ。急にバカムーブ始まったんです。とりあえず引き分けは確定したからバカムーブ始まったの悪い。どっちが勝っとんの橋本か。橋本。お、読みがうまいな。なんだこれ。なんだこれ。あ、なんだ、こもうああ、やばい。もうダメだ。もうやばい。次、タッカが行くの。
うん。ちょっと、これ。やだって今スランプなのかもな。タカが言ってたよ。超えるとすごいよって。お腹がすくなる。こう詰めてる配信。誰か。ネギシナ見とる。岸鍋イエイボー。あ、これ、スタンプ残るんだ。あー、こいわおうまっ。岸鍋イエイボー。何俺のミュージック。スタートの音楽。お岸鍋イエイボー。もうなんか震えてる。もともと。燃え尽きるほど。すごいな、あれず当たってねえんだな。あ、当たってはいる。そらだったんや、俺多分なんか。うまい。ブリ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 。おー。甘えたバカが死んだ。デブ。お前のそのスタンプの顔なんなの。わかる。これ、なんで今終わった後、こうやって人の見るの、気が楽すぎて笑える。死ねほんと強いな、そこの時代。ーなんか AK 出てくんだけど、俺から。俺も出てくるよ、時々。壊滅。AK から壊滅外事。うんちブリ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 。スタンプ、スタンプ、スタンプ、スタンプ。え眩しい。お俺らだけ4ダイやってる。パーだ、パーだ。うっとうしい。踊んねえ、踊んねえ。アウムになると外周が発生する。くっそ。ちょっと変えよう。なにあれフェイクか。なんでお前のとこアウト落ちてんの？落としてくるバカがいるもん。あー、お前マジ落とすな。が。それスプレーやると落ちるみたいなのないワンちゃん。ない。あれのせいでずっとタカがあっちようと思った。反省してる。ブリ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 。全然狙い気なくなるの好きだ。アウフだと。やばい。上書きがした。上書きぜ。リコイル初の反応が早い。やばい。やばい。くっそ。あ、ボ流れ変わったな。あー逆転するよな。
なんで突っ立ってたの？やべ、ちょっと待って、ラグイ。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 はお前。はお前、キモ。いや、わかんないもん。わかんないもん。今俺ネタなのか、ガチなのか。ラグイつってん今俺。あ、無事だ。もう治ったのラグいのは。おい。いいぞ。お前も入れたんかよ俺も入れたわ俺も入れたじゃなくて。これって死ねる？死ぬよ。死ねえよ。死ねんやん、ちょっと。死ねんやん。死ねんやん。死ねんやん。どうしてくんのお前。死んだなんで？俺死ねるもん。俺死ねるもん。お前と違って。なんで？ヤマト最低。ちょ、待って。いいことしちゃった、今俺。いいことしちゃった。あ、見えんの？タカが来た。いやーもうダメだ今日。だー次。うげー頑張れよパーティーやって脳みそリセットしよう。英語上手くなるからな、あのゲームやると。こいつはどっちでもいいよ。あ、待って、俺、あれだ、バイトだとすれば。マリオパーティー持ってる人は。橋本。まあ、バイトじゃなかったら多分 MM 行ってるしな。そうだね。いや、疲れた、なんか、肩痛い。俺マリオパーティー持ってたわ。持ってた。